政府が追加25兆円の大型予算を検討。家計支援はどう変わる？政府が新しく25兆円を超える追加予算、補正予算を検討していると報じられました。目的は大きく2つで、1つは物価高で苦しむ家庭を支える家計支援。もう1つは経済成長につなぐための成長投資です。家計支援では、電気代、ガス代の負担軽減、子育て世帯への支援、低所得者向けの給付金などが候補に入っています。一方で、成長投資では AI、半導体、防災インフラなどに重点的に予算をつける可能性があります。この補正予算が通れば、物価高で圧迫された生活を少しでも楽にする施策が追加される見込みです。